52年前に誕生した爆発的な人気を誇る仮面のヒーロー。よーい、はい。それを現代に蘇らせようというプロジェクトが始動していました。タイトルは新仮面ライダー。迫る。監督は庵野秀明さん。カット。我らを狙う。その庵野監督の最新作が仮面ライダー。せーの。等身大のヒーローが悪と戦うアクション映画です。アクションものは昔から好きだったので、アクションものやりたかったんです。はい。主演に抜擢されたのは俳優の池松壮亮さん。全部やるつもりで、つもりはいます、はい、さらに日本屈指のアクションチームが集結。動き自体は昔のままだと僕は絶対ダメだと思ってたんで、現代風の鋭さを出すというか。しかし合わせようっていう意識がいいんだけど、どういうやつになっちゃう。戦いますよね。戦いできないと思います。僕が思うかっこいいのとちょっと感覚が違うんだなと思って。撮影現場に渦巻く葛藤、そして波乱。ベストは何だ。仮面ライダーとは何か、アクション映画とは何か。よーい、スタート。苦悩するクリエイターたちの記録です。クランクインから10日。今日がアクション部の初日だから気合入れていくよ。はい、よし、はい、よし、はい、お願いします。抜かれたらすぐ行きます。アクションシーンの撮影が初めて行われました。スタート。田淵さんが稽古場で映像を見せたライダーとショッカーの戦いです。はい、カット。池松さんは怪我の影響でまだアクションができません。それでも現場にやってきたのはライダーを演じるスーツアクターに伝えたいことがあったからです。こいつですね。はい、じゃあ思いっきり振りかぶっちゃってもいいですか。まあ スピードは変えずに、ファンファン、ビギン、でかいです。はい、ちょっと iPhone あるんで軽く行くよ。はい。風情のオーダーは してたかもしれないです。感情が乗るのでアクションって制御できない暴力性みたいな面が出てくるのがやっぱライダーの特徴だと思うので、振り向く間合いとか引くぐらい暴力的にやってとかなんかいろいろ言ってましたね。あざっ。カット。カット。大丈夫ですか。はい、カット。池松さんは足に痛みを抱えながらも撮影を乗り切りました。本当に痛いかもしれない。誰もまだ答えが見えてない状況の中で新しいことをやろうとしてるんで当たり前なんですけど、仮面をかぶった時こそ本心が見えたり人格が変わったり
なんかそういうことをいろいろ考えながら段階を踏んで今んとこやってますね。またゼロから始まるかもしれないけど、それはそれでいいものになればいいんじゃないかなと思ってますけどね。監督が予定にない撮影場所でのアクションを追加しました。日没が迫る中、池松さんは新たな盾を大急ぎで覚えます。行ってみましょうか。はい、はい、はい、じゃあ本番体制でお願いします。はい、よーい、スタート。スタート。はい、スタート。ちょっとチェックします。はい。オッケーですか。はい。じゃあ本日の撮影所になります。はい。はい。はい。お疲れ様でした。監督から一発で OK が出ました。いやいやいや、今の動画現場の雰囲気も。3分間一発勝負の本番が始まります。ですね。で参ります。本番、まあ、待ちなさい。お願いします。いきます。よーい、はい、カット。はい、カット。 OK です。 OK。 NG の出しようがない。ここ10年20年みんなが進化させてきたアクションの考え方とはやっぱ安野さんはまるで違いますよね。
それはどうできるのか。安野さんが一番探求してたんですよね、新仮面ライダーとはっていうことを。それはやっぱ安野さんがずっと探求してる姿だからこそ、やっぱりみんな苦労したし、正解のない旅に出たわけですから。映画公開の2ヶ月前。いきます。こんばんは。せーの、はい、カット、チェックします。あ、いいんじゃないですかね、はい、はい、今のカットを持ちまして仮面ライダー1号いけます、大介さん、おめでとうございます。自分が仮面ライダーになってたか、慣れてたかどうかわかんないですけど、今でも今でももうわかんないですけど、あの本当皆さんの一人一人のなんかこう身を切るような仕事に、仮面ライダーにしてもらってたなと思います。ありがとうございました。2021年10月から始まった映画の撮影は1年3ヶ月を経てようやくクランクアップを迎えました。はい、1枚目いきます。はい、1枚目いきます。はい、じゃあ、お疲れ様でした。はい、お疲れ様でした。ありがとうございました。はい、まだまだ残された作業が、まあ時間の方がね、いや3月とか3月とかね、そうですね、来年3月になればすごい。そしたらまた呼ばれる、何か呼ばれる、絶対呼ばれますね、うん、多分秋ぐらいに、秋ぐらいにね。